興味があるけど、どのツールを使えばいいのか、どうやって高画質な画像を作成すればいいのか悩んでいませんか？たくさんのツールがあってどれが自分に合っているのか迷ってしまうこともありますよね。私もかつては同じ悩みを抱えていました。どのツールを使うべきか、どうやって美しい AI アートを作成できるのか、試行錯誤の連続でした。でも大丈夫です。そんな悩みを解決するために今日はミッドジャーニーをご紹介します。この動画を最後まで見ていただければ誰でも簡単に高クオリティな画像を生成できるようになります。難しい環境構築などは一切不要です。一緒に AI アートの世界に飛び込み素晴らしい作品を作りましょう。ミッドジャーニーは近年多くのユーザーが利用している無料のコミュニケーションサービス。ディスコード上で利用できる画像生成 AI サービスです。さらに簡単に画像生成ができる Web 版のインターフェースも存在し、特定の条件をクリアすることで利用可能です。ユーザーはプロンプトと呼ばれる指示をテキスト形式で入力し、その指示に基づいて多様なスタイルやテーマの画像を生成します。ミッドジャーニーはアートやデザインのプロジェクトに新たなインスピレーションをもたらし、商用利用も認められています。噂のステーブルディフュージョンとは何が違うの？ステーブルディフュージョンはオープンソースの画像生成 AI で、自身のローカル環境を構築すれば無料で使い放題です。多数のユーザーが学習データを公開しており、無数のモデルが存在するため自由度が非常に高いです。しかし、快適に画像生成を楽しむにはハイエンドクラスの PC スペックが必要で、環境構築や不具合の対処に関する知識も必要です。そのため、自由に画像生成できるようになるまでのハードルが高いという印象があります。一方、ミッドジャーニーは有料サービスですが、画像生成を始めるための環境構築のハードルが低く、ウェブサービスなのでハイスペックな PC が不要という利点があります。さらに、生成される画像のクオリティも非常に高く、初心者でも簡単に高品質な画像を大量に生成できます。大事なことなので最初に見ていきましょう。ミッドジャーニーは有料の画像生成サービスです。まずは料金プランを見ていきましょう。ミッドジャーニーの料金プラン、残念ながら無料プランはありませんが、お試しで始めるには月200枚まで生成できるベーシックプランが最適です。このプランでミッドジャーニーの魅力を体験してみましょう。ミッドジャーニーでの画像生成について。ミッドジャーニーで画像を生成する場合、ファスト GPU タイムとリラックス GPU タイムという GPU の使用時間に基づいて計算されます。これはクレジット制のように画像を1枚生成するとクレジットを消費するシステムではなく、時間を消費する仕組みです。各プランで GPU の使用時間が付与され、画像を生成するたびにその時間を消費します。少しややこしいですね。画像生成モード。画像生成には高速生成と低速生成の2つのモードがあります。ファスト GPU タイム。基本的にはこのモードで画像を生成します。このモードは高速で画像を生成するためのもので、スタンダードプランの場合は月に15時間が付与されます。この時間内であれば高速に画像を生成することができます。おおよそ30から40秒で4枚生成されます。リラックス GPU タイム。こちらはシステムの使用量に応じて変動する低速モードです。通常の生成待ち時間は0から10分の範囲内です。スタンダードプラン以上のプランなら無制限に使用できますが、頻繁に使用すると生成時間が長くなる場合があります。このシステムにより、ファスト GPU タイムはプラン別に時間制限があるものの高速で画像を生成でき、リラックス GPU タイムは低速ですが無制限に画像を生成することが可能です。注意点。ベーシックプランではリラックス GPU タイムは利用できません。この機能を使いたい場合はアップグレードが必要です。ベーシックプランで物足りないようなら、おすすめはスタンダードプラン。休日に画像生成を楽しむ程度の使い方ならスタンダードプランで十分足りますよ。では早速ミッドジャーニーの使用準備を進めましょう。ミッドジャーニーを使うためのステップを順に説明します。まずは Discord のアプリをインストールしましょう。Discord のインストール。
概要欄の URL から Discord のサイトへ行き、アプリをダウンロードします。インストール後にアプリを開き、必要事項を入力して、アカウント登録を済ませましょう。ミッドジャーニーのサイトにアクセス。ミッドジャーニーのサイトにアクセスします。トップページにあるサインインをクリックし、先ほど作成した Discord のアカウントで認証します。認証後、ミッドジャーニーアルファというウェブサイトに飛びます。ミッドジャーニーアルファの利用条件。このサイト上で画像生成をするためには、現時点ではミッドジャーニーで合計100枚以上の画像を生成する必要があります。しかし、このサイトはブックマークしておいてください。9日アーカイブからこれまでに生成した画像を一覧で見ることができるので非常に便利です。これでミッドジャーニーを使うための準備が整いました。次は Discord 内でミッドジャーニーを快適に使うための準備をしましょう。この章では Discord を使ってミッドジャーニーで快適に画像生成するための設定方法を解説します。Discord の起動とミッドジャーニーコミュニティへの参加。まずは Discord を起動してログインします。ミッドジャーニーのコミュニティに参加します。画面が違う場合は、左下のコンパスアイコンをクリックしましょう。もしもミッドジャーニーのコミュニティが見つからない場合は、検索をかけてくださいね。ニュービーズチャンネルでの画像生成。ミッドジャーニーのコミュニティをクリックしてコミュニティサーバーに参加したら、左側のメニュー一覧にあるニュービーズというチャンネルをクリックして入ります。このチャンネルでは初心者の方が中心となって、世界中の人たちと一緒に画像を生成しています。なので見ていると、どんどんいろいろな画像が生成されて表示されてくると思います。ここで一緒に画像生成をしても良いのですが、自分が生成した画像がどんどん他の人の画像でうずもれていってしまう可能性があります。なので自分専用のサーバーを立ち上げましょう。自分専用の作業部屋を作成。左側にあるプラスマークのアイコン、サーバーを追加をクリックします。オリジナルの作成を選択。自分と友達のためを選択後、サーバー名を決めて新規作成をクリック。この流れで自分専用のサーバーを作成します。ミッドジャーニーボットの正体。左側の参加サーバーリストからミッドジャーニーコミュニティをクリックします。右側に参加メンバー一覧が表示されていない場合は、右上のヒューマンアイコンをクリックしてメンバーリストを表示させます。リスト内にあるミッドジャーニーボットをクリックします。するとこのようなポップアップが表示されるので、アプリを追加をクリックします。サーバーに追加を選択し、下のリストから先ほど作成した自分の個別サーバーを選択します。下部にある認証をクリックします。この流れで指定したサーバーにミッドジャーニーボットを参加させることができます。個別サーバーでのミッドジャーニーボットの確認。では早速、自分の作成したサーバーに移動しましょう。右側のオンラインにミッドジャーニーボットが表示されていれば成功です。これで自分専用のサーバーでミッドジャーニーボットを使って画像を生成する準備が整いました。作成した個別サーバーの削除方法。ついでに削除方法もセットでいきますね。作成したサーバーを削除したい場合は、次の手順を実行してください。削除したいサーバーアイコン上で右クリック。サーバー設定をクリック。サーバー概要の画面が表示されるので、最下部にあるサーバーを削除をクリックします。この画面で対象のサーバー名を入力してサーバーを削除できます。これで不要になったサーバーを簡単に削除することができます。自分専用サーバー内を細分化。カテゴリーとチャンネルの作成。このまま画像生成をしてもいいのですが、サーバー内をカテゴリーやチャンネルで細分化することをお勧めします。例えば、背景やオブジェクト、動物、人物、乗り物などでカテゴリーを分けて、さらに男性や女性、自然や宇宙、実写やアニメのチャンネルという風に、サーバー内を細分化するために、カテゴリーとチャンネルを作成しましょう。これにより、
画像生成の種類ごとに整理しやすくなり、後で検索するときに便利です。カテゴリーの作成。左側のチャンネルリスト上で右クリックをします。カテゴリーの作成を選択します。カテゴリー名を入力し、カテゴリーを作成をクリックします。これでカテゴリーができました。チャンネルの作成。次はチャンネルを作りましょう。作成したカテゴリーの右側にあるプラスボタンをクリックします。テキストチャンネルまたはボイスチャンネルを選べます。ここではテキストチャンネルを選択します。チャンネル名を入力し、チャンネルを作成をクリックします。これでサーバー内を効率的に整理し、画像生成の種類ごとに分けることができます。カテゴリーとチャンネル分けを行うことで、後で検索するときに非常に分かりやすくなります。ミッドジャーニーのサブスクリプション加入方法。最初にお伝えした通り、ミッドジャーニーは有料ツールのため、画像生成を行うにはサブスクリプションに加入する必要があります。ここでは、その加入方法を説明しますね。サブスクリプションへの加入。ミッドジャーニーボットがいるサーバー、先ほど作成したサーバーですね。このサーバーのメッセージボックスに半角でスラッシュを入力します。続けて、サブスクライブと入力します。面倒な人は、入力途中に予測変換で表示されるスラッシュサブスクライブをクリックします。エンターを押すと、サブスクリプション管理画面へのリンク、マネージアカウントが表示されます。サブスクリプションの管理。マネージアカウントリンクをクリックします。サブスクリプションの管理ページが表示されます。お好きなプランを選択し、契約手続きを進めます。推奨プラン。まずはお試しでという場合は、一番安いベーシックプランがおすすめです。一月最大200枚まで画像生成が可能なプランですね。注意点としては、先にお伝えした通り、待ち時間0から10分の無制限で画像生成ができる低速モードでの使用ができないプランとなります。それから普通に画像生成を楽しむ場合は多分足りなくなると思うので、ミッドジャーニーで生成される画像がお目当ての経験者様は、スタンダードプランの方が結果的にいいかもですね。スタンダードプラン。ミッドジャーニーを主力に考えるなら、まずはこのスタンダードプランですね。15時間分の高速画像生成と無制限の低速画像生成が付属。より多くの画像生成を必要とする方におすすめです。年間契約のメリット。それから、年間契約をすると 20% オフの割引が適用されるため、ミッドジャーニーを主力ツールとして使う場合は、年間契約がよりお得となります。サブスクリプションの解約。解約方法もシンプルで、キャンセルプランを選択して、手続きを進めるだけです。ミッドジャーニーでの画像生成。無事にサブスクリプションへ加入できたら、いよいよ画像生成ができるようになります。画像生成をするためのスラッシュコマンドはスラッシュイマジンとなります。このスラッシュコマンドを入力してエンターを押すと、右側に青枠に囲まれたプロンプトという表示が現れますね。この中に、生成したい画像の詳細、つまりプロンプトを英語で記述していきます。例えばウサギのような亀と入力してみましょう。するとこのように、パーセントで生成の進捗が表示され、100% になったら4枚のサムネイル画像が生成されます。では、この生成結果の表示画面にあるそれぞれの項目を一緒に見ていきましょう。アップスケールボタン。U1 から U4 というボタンはアップスケールの略となり、対応するサムネイル画像の解像度を高めて1枚の画像として表示させます。解像度は 1456×816 となります。この画面に表示された4枚の画像は左上が1番、右上が2番、左下が3番、右下が4番となります。例えばこの右下の画像をアップスケールしたい場合は、U4 をクリックしましょう。すると右下、つまり4番の画像がアップスケーリングされ、1枚の画像として表示されることでしょう。そしてこの画像をダウンロードしたい場合は、画像上で右クリックから画像を保存を選んでくださいね。右クリックメニューが表示されない場合は、一旦画像をクリックして拡大表示にした状態で右クリックしてみてくださいね。バリエーションボタン。続いてはこちらのボタンですね。V1 から V4 というボタンはバリエーションとなり、送信すると対応した画像に近い構成の画像を4枚生成できます。これにより、あなたの思い描く画像にどんどん近づいていきます。
再生成ボタン。再度同じプロンプトで生成したい場合は、このボタンを押してそのまま送信をクリックすれば、同じ条件で再度生成できます。それからこの画面でプロンプトを変更したり、追加したりして再生成することもできます。まとめると、最初にスラッシュイマジンで画像を生成する。4枚のサムネイルが表示される。掲示された画像の中に、イメージに近いものがあればバリエーションを生成する。掲示された画像の中に、イメージに近いものがなければ再生成する。掲示された画像の中に、気に入った画像があればアップスケールする。という流れになります。アップスケール後のブラッシュアップ。まずはこのボタンからさらなるアップスケールで、解像度を2倍にすることができます。アップスケール佐藤とアップスケールクリエイティブがあるのですが、佐藤の方は元画像からの変化量を最小に抑えたアップスケールが可能となり、元の画像をなるべくそのまま、大きく詳細にアップスケールしたい場合はこちらで対応できます。一方、クリエイティブの方は元画像からの変化量が大きめとなります。いい感じの画像ができたんだけれど、顔が少々フラット気味だとか、もう少し書き込み量を増やしてほしい場合はこちらで対応できます。また、アップスケール後の画像にあるリドゥアップスケールは、元画像からのアップスケーリングのやり直しボタンとなります。バリエーション。次に隣にあるバリエーションボタンを見てみましょう。こちらのボタンを押すと、現在の画像に似ている感じの画像を再度4枚生成してくれます。また、アップスケールボタンと同様に佐藤側で変化量が少しとなり、ストロング側でバリエーションをつけると変化量が大きくなります。実際に生成してみましょう。佐藤側では元画像からすると、変化がわかる程度のバリエーションがついているのがわかりますね。一方、ストロング側での変化量は大きめになっているのがわかります。ただ、元画像の特徴は外さない程度の変化量である。というところがポイントですね。ミッドジャーニーのインペイント機能の使い方。次は一番右にあるボタン、バリエーションリージョンを見ていきましょう。こちらはインペイントと呼ばれる機能となっていて、画像の指定箇所を後から変更できる機能です。では、バリエーションリージョンの操作方法を一緒に見ていきましょう。バリエーションリージョンをクリックします。専用のエディター画面が表示されます。変更したい部分をドラッグして、枠で囲みます。囲み方には2種類あり、それぞれ専用のツールアイコンを選択する必要があります。レクタングルツール、長方形アイコン。このツールがデフォルト設定です。画面をドラッグすると、ドラッグした範囲が長方形に選択されます。ラッソツール、投げ縄アイコン。このツールを選択して画像をドラッグすると、自由に範囲を指定できます。アンドゥボタン。左上のアンドゥボタンで、一つ前の状態に戻れます。プロンプトの記述と送信。差し替えたい範囲を指定したら、下部の欄に変更後のイメージのプロンプトを記述します。サブミットジョブで送信すると、指定した部分が変更されます。インペイントの使用例。例えば、風景の画像の一部にある建物を変更したい場合、その部分を囲んでプロンプトに新しい建物のイメージを記述します。するとプロンプトに基づいて画像の一部が変更され、建物が差し替えられます。このような流れで、インペイント機能を使って画像の一部を簡単に変更することができます。操作は非常に簡単で、効果は絶大なのでぜひマスターしましょう。ズームアウト。ミッドジャーニーのズームアウト機能について説明します。この機能は、画像をズームアウトして広い画角を生成するもので、アウトペイントとも呼ばれます。具体的には、対象となる画像の周囲に新たな部分を生成することで、まるでカメラがズームアウトしたかのような効果を得ることができます。これも使い方は簡単で、ズームボタンを押すだけですね。2× と 1.5× というボタンがあり、それぞれ2倍、1.5 倍のアウトペイントとなります。面白いのは、どんどんズームアウトすることができるという点で、それぞれの画像をつなげると、このような映像が作れます。
次にカスタムズームを見ていきましょう。こちらはズームの倍率を 1.0 から 2.0 の間で自由に設定できます。こちらをクリックするとズームアウトというポップアップが表示されます。後半で説明するのですが、このプロンプト欄にズームというパラメータが記述されています。このズームという記述の後の数値がズームの倍率になっているので、この数値を 1.0 から 2.0 の間の好きな倍率に書き換えて送信しましょう。それとこの画面ではプロンプトの修正もできるので、アウトペイントで追加したい要素などがあれば、この段階でプロンプトとして記述しましょう。どちらかといえば、プロンプトの修正がこのボタンの目的ですかね。ズームアウトした際に生成される周りの景色を、プロンプトで指定してあげるのが王道的な使い方かと思います。あとは何かを登場させたりとかですかね。アウトペイント。先ほどのズーム機能がいわば、全方位へのアウトペイントだったのに対して、こちらの矢印ボタンでは指定した方向のみへのアウトペイントが可能となっています。まずはじめにメイクスクエアボタンをクリックすると、左右方向のみへのアウトペイントをしてくれます。このような感じになりますね。あとはそれぞれの矢印ボタンは見た目通り、その方向へのアウトペイントをするボタンとなります。この機能も結構応用が効く機能なので、覚えておいてくださいね。例えば、人物の全身が映る画像を生成したいのに腰から上ばかり生成されるような場合で、足が見切れてしまっている場合、横に何人もの違う人物を並べたパノラマ写真を作りたい場合など、地味に役に立つ機能なので、ぜひマスターしましょう。専用のパラメータを使おう。ディスコードのチャット欄に/イマジンと入力すると、青枠のプロンプト欄が表示され、この欄に画像の詳細を記述することで、ミッドジャーニーが画像を生成してくれるということが分かりました。でも、もっと高度な画像を生成するために、ミッドジャーニーでは専用のパラメータを使うことができます。パラメータの記述方法は、プロンプトの最後に、ハイフンを2つ続けて入力し、その後に専用のパラメータを記述します。例えばアスペクト比を指定するには、-AR スペース16対9と入力します。するとアスペクト比が16対9の画像が生成されます。このようなパラメータが多数存在しているので、一緒に見ていきましょう。使用モデルの指定。ミッドジャーニーで使用できる最新モデルには、写実的な画像を得意とするバージョン6と、アニメ調の画風を得意とする虹6があります。このモデルをパラメータで指定して使い分けることができます。同じプロンプトで各パラメータを記述して生成してみましょう。まずは V6 モデルを使用する場合は、-V6.0 と記述します。するとこのような写実的な画像を生成することができます。では次に、アニメ調が得意なモデル、虹を使用してみましょう。こちらも同様に虹6と記述します。するとこのようなアニメ調に特化した画像を生成してくれます。この辺は生成したい画像のイメージに合わせて使い分けが重要ですね。キャラクターリファレンス。こちらは指定した参照画像のキャラクター要素をコピーして、新たな画像を生成するパラメータとなり、-CREF の後に、参照元の画像の URL を記述します。公式では次のように記されています。キャラクターリファレンスは、ミッドジャーニーが生成した一人のキャラクターが登場する画像で最も効果的ですが、実在の人物の写真には適しておらず、特定のディテール、そばかすや T シャツのロゴなどが正確にコピーされない可能性があります。それから、このキャラクターリファレンスを使用する際に、CW というパラメータを併記することで参照強度を数値で指定することができます。使い方は、-CW の後に0から100までの値を記述します。この値が0だと顔のみの参照、値が100に近づくにつれて、髪、服装を参照するようになっていきます。また、CW で参照強度を指定しない場合のデフォルトの値は100となるので、顔、髪、服装が全て参照される設定となります。特定の画像と同じ顔を作りたいなんて場合に有効なパラメータとなります。ちなみにこの機能を使う場合は、参照させたい画像の URL が必要となるのですが、
例えば手持ちの画像を参照させたい場合は、Discord 上にドロップすればアップロードできます。アップロードされた画像を右クリックして、リンクをコピーで URL を取得できます。スタイルリファレンス。こちらは特定の参照画像の画風をコピーして、同じような画風の画像を生成するパラメータとなり、sref と記述した後に、参照画像の URL を記述して使用します。例えばこのようなプロンプトで生成した画像に、この画像のような画風を参照させてみましょう。するとこのような画像が生成されます。こちらもキャラクターリファレンスと同様に、SW というパラメータを併記することで、参照強度を0から1000までの数値で指定することができます。指定しない場合のデフォルトの値は100となります。次にスタイルリファレンスをランダム化することもできます。こちらは参照画像は必要なく、sref の後にランダムと記述します。このパラメータを使用すると、ミッドジャーニーが生成する方法を知っている抽象的な範囲から、スタイルをランダムに選択して画像が生成されます。また、完了したジョブにはスタイル参照シード番号が表記されるので、次回、同じスタイルの画像を生成したい場合に、sref の後にスタイルシードを記述すると、同じスタイルの画像を生成することができます。ネガティブプロンプト。生成する画像から特定の要素を排除したいような場合、この No というパラメータを使用することで、特定の要素を含めないように画像を生成することができます。使い方は-No の後に要素を記述します。複数の要素を指定する場合は、各要素をカンマで区切って記述します。例えば、このような生成結果から、この要素はいらないんだよなという時に、いらない各要素をこのように記述して、画像を生成してみましょう。すると、No パラメータで指定した要素が含まれない形で画像が生成できました。このパラメータを使うことでいらない要素を排除して、至高の画像を目指しましょう。スタイライズ。ミッドジャーニーは芸術的な色、構図、形を好む画像を生成するように訓練されています。このトレーニングがどの程度強く生成結果に適用されるのかを、スタイライズというパラメータで指定することができます。スタイライズ、もしくは省略して、S の後に0から1000までの値で適用度を指定でき、デフォルトの値は100となります。この値が低いほど、記述されたプロンプトに忠実になり、高いほどプロンプトとのつながりは薄れて、よりミッドジャーニーが学習している芸術的な要素をふんだんに盛り込んだ画像が生成されるようになります。このパラメータは結構使っている人が多い印象ですね。おそらく、他の生成画像との差別化を図る一つの要素だと思いますので、積極的に使っていくのも面白いですね。スタイル欄。先ほどのスタイライズではミッドジャーニーの好む芸術的な色、構図、形のトレーニングがどの程度強く生成結果に適用されるのかを数値で指定しましたが、こちらのスタイルラーというパラメータでは、記述するだけでミッドジャーニーによる美化を抑制して、よりプロンプトに忠実な画像を生成させることができます。通常、ミッドジャーニーで画像を生成するとこのように、なんだかすごい感じの画像が出てくる確率が高いと思います。しかしこのように、非現実的な画像を求めていない場合に、スタイル欄は有効なパラメータとなります。同一プロンプトでスタイル欄のありとなしを比べてみましょう。このような違いが現れてきます。必要に応じてミッドジャーニーによる美化を抑制するという選択肢があるのは、非常に有効な場面がありそうですね。プロンプトに忠実な画像を求めている場合に思い出してくださいね。カオスとウィアード。ではまずはカオスから、カオスというパラメータを使うと、最初に生成される4枚の初期イメージグリッドのバリエーションに影響を与えることができます。デフォルトでは0となっており、カオス、または C の後に0から100までの数値で指定することができます。値が高いほどこのように、初期イメージがばらけます。意外性のある画像を求めている場合に有効なパラメータとなります。こちらも生成結果の差別化を図るのに有効ですね。続いてウィアードを見てみましょう。このウィアードというパラメータは型破りな美学を探求し、風変わりでユニークな品質を生成された画像に導入し、
予期しない結果をもたらす実験的な機能とあります。デフォルトの値は0となり、Weird、または W の後に適用度合いを0から3000の数値で記述します。公式では Weird とスタイライズを一緒に、250や500などの同程度の小さな値から始めて、そこから上下に試してみてくださいとあります。数値別に生成してみたので一緒に見てみましょう。まずは Weird とスタイライズを一緒に使用した生成結果がこちらです。次は Weird のみの生成結果です。値が大きくなるにつれて奇妙な画像になるようですね。カオスとの違いは、ミッドジャーニーの生成する画像と比較して、画像がどの程度異常であるかを制御するパラメーターのようです。アスペクトレシオ。生成画像のアスペクト比を指定したい場合には、このアスペクト、もしくは AR の後に比率をコロンで指定します。デフォルトのアスペクト比は1対1となっているので、このパラメーターで指定しない限り、常に1対1の画像が生成されます。スマートフォンなどでの鑑賞を目的としたい場合は、この辺のアスペクト比がおすすめです。また、パソコンやテレビなどのモニターでの鑑賞を目的とするなら、このようなアスペクト比がおすすめとなります。また、アスペクト比によって生成される画像が変化したりもするので、いろいろと試してみる価値がありそうです。パーソナライゼーション。パーソナライゼーションという機能を使用することで、ミッドジャーニーの生成結果を個人向けにカスタマイズすることができます。では、どうやって自分好みに設定するのでしょうか？そのためには、ミッドジャーニーに自分の好みを知ってもらう必要があります。まずは、ウェブ版ミッドジャーニーアルファのエクスプローから見れる様々な生成結果の中から、あなたの好みを見つけ、気に入った画像にハート、ライクイメージをつけましょう。または、タスクス、ランクイメージスを開き、自分の好みの画像を選びます。ランクイメージスでは2つの画像が出現しますので、どちらが好みかを選択します。どちらも好みでなければ、スキップをクリックして次の画像に進みましょう。また、ショートカットキーも設定されています。1が左の画像、2が右の画像、3がスキップとなります。効率よくランクイメージスを使うためにショートカットキーを活用しましょう。ランキングカウントという文字の右隣の数字が評価した回数を示しています。この評価を200回繰り返すことで、ミッドジャーニーがあなたの好みを理解し、パーソナライゼーション機能が有効に動作するようになります。パーソナライゼーションの使い方。使い方はプロンプトの後に、-P と記述します。このパーソナライゼーションというパラメータを使用して画像を生成すると、P の後に個人のコードが表示されます。このコードを使用することで、あなたが評価した画像をもとに、あなたの好みに合った生成結果が出やすくなります。ちなみにこのコードを公開することで、他の人も利用できるようですね。それから、スタイライズを使用して、パーソナライゼーションの強さを調整することもできるようです。パーソナライゼーションを常に適用させておきたい場合は、セッティングスコマンドから、パーソナライゼーションをオンにしておきましょう。セッティングで適用させておくと、-P を毎回記述しなくても、パーソナライゼーションが記述されます。ということで、パラメーターについてはこの辺にして、ここからは私がコマンドについて説明していきますね。スラッシュコマンド。スラッシュコマンドとは、Discord のチャット欄にスラッシュ何々という風に特定のコマンドを記述することで、ミッドジャーニーボットに様々な指示を出すことができます。では先ほどのパーソナライゼーションをオンにしたスラッシュセッティングスから見ていきましょうね。スラッシュセッティングス。チャット欄にスラッシュセッティングスと記述すると、このような画面が表示されます。ここでは画像生成時のデフォルトの設定を変更することができます。まず一番上の項目では、常に使うモデルをバージョン別に変更することができます。基本的には最新のモデルを選択しておけば問題ないと思いますが、例えば、常にアニメ系特化の二次モデルを使用しているような場合は、ここで二次を選択しておけば、プロンプトに二次のパラメーターを記述しなくても、二次モデルが選択されて生成できるようになるので便利です。
次にラウモードを選択しておくと、常にスタイルラウのパラメーターが記述されます。スタイルラウはプロンプトに忠実になり、ミッドジャーニーの自動美化機能での余計な要素が反映されにくくなるパラメーターですね。スタイルラウを常に記述している場合は、こちらから設定しておけば毎回自動で記述されるので便利です。次にスタイライズの値をロー、ミッド、ハイ、ベリーハイから選択できます。通常はミッドが選択されており、スタイライズの適用表示は出ませんが、スタイライズのデフォルト値、100が適用されています。ローを選択するとスタイライズ50、ハイで250、ベリーハイで750がデフォルトで適用されます。次はパーソナライゼーションをですね。こちらを設定するとあなたの好みを反映させた画像を生成してくれるようになるパラメーターである。パーソナライゼーションをデフォルトで適用してくれるようになります。常に使いたい場合は設定しておくと便利です。次のパブリックモードは画像生成した生成結果を他人が見ることができるモードとなります。こちらはプロプラン以上からステルスモードが加わり、ステルスモードで生成された画像は他の人は見ることができません。プロプラン以上に加入している方は、ここからデフォルトパラメーターを変更できます。次の項目、リミックスモードを適用すると、バリエーションの作成時にプロンプトを編集するパラメーターである、プリファーリミックスが適用されます。これにより、バリエーションを作成時にもプロンプトを編集することができるようになります。ハイバリエーションモードとローバリエーションモード。こちらはデフォルトではハイバリエーションモードが選択されており、バリエーション作成時の変化具合に影響します。ローを選択すると変化が少なくなりますので、基本的にはハイのままでいいのかなと思います。最後に生成速度が3段階で設定できます。デフォルトではファストモードとなっており、ターボモードはより早く生成できますが、GPU の消費量が上がります。またリラックスモードでは、無制限に画像生成をすることができますが、待ち時間が0から10分ほどかかります。これらの機能はこのようなパラメーターを使用して、一時的にその画像生成でターボモードやファストモード、リラックスモードを使用できます。スラッシュプリファーオプションセット。こちらのコマンドを使用すると、自分独自のパラメーターを設定することができます。例えば、毎回このようなプロンプトやパラメーターを記述することが多いとします。ならばプリセットのように登録しておきたいですよね。プリファーオプションセットコマンドを使用すると、例えばこのような任意のテキストをパラメーター化して、登録した指定のテキストを呼び出すことができるので、それらが可能となります。使い方は、スラッシュプリファーオプションセットと記述しエンターを押します。するとオプションと表示されるので、青枠内にパラメーター名として使用したいテキストを記述します。そして、矢印キーの右を押してオプションからカーソルを外します。すると上部にバリューと出ているので選択します。そうしたら青枠に囲まれたバリューが記述されていると思うので、青枠内に登録したいテキストを記述してエンターを押します。するとこのようなメッセージが送られてくれば成功です。先ほど指定したテキストをこのように、パラメーターとして記述すると、登録されたテキストが記述されていますね。このようにカスタムオプションを設定することができます。では登録したカスタムオプションを削除する方法はというと、スラッシュプリファーオプションセットコマンドを呼び出します。オプション内に削除したいワードを記述します。そのままエンターを2回押してください。ボットからリムーブとメッセージが来たら、削除成功です。スラッシュプリファーオプションリスト。登録したカスタムオプションを忘れてしまったら、そんな時でも大丈夫。こちらのコマンドから登録したカスタムオプションを一覧で確認できます。スラッシュプリファーオプションリストとチャット欄に記述しましょう。するとあなたの登録したカスタムオプションが表示されます。スラッシュインフォ。スラッシュインフォというコマンドを使用すると、ご自身のミッドジャーニーでの画像生成の総枚数や、ファストタイムの残り時間、ランキングカウント数、プランの更新費などが表示されます。これらの情報はあなただけに表示されているので、不特定多数の生成しているチャンネル上で使用しても大丈夫です。Web 版のミッドジャーニーアルファの解禁である、生成画像100枚もこちらから確認できますね。スラッシュブレンド。このブレンドというコマンドを使用すると、任意の画像を組み合わせて画像を生成させることができます。イメージトゥイメージに似た機能ですね。チャット欄にコマンドを入力すると、このような画面が表示されるので画像をドロップします。その状態でエンターを押すと生成が開始されます。ドロップした画像同士が混ざったような、そんな画像が出来上がりました。それからブレンドでは最大5枚まで画像を掛け合わせることができます。3枚目以降のドロップ方法は、
チャット欄のイメージ欄以外の空白部分をクリックするとこのような表示が出ると思います。ここでイメージ3から5を選択しましょう。するとドロップエリアが追加されました。いろいろな画像を掛け合わせてみるのも面白いですね。それからアスペクト比を3種類から選択することができます。先ほどのようにチャット欄の空白をクリックします。ディメンションズをクリックするとこのように、ポートレート、スクエア、ランドスケープを選択できます。スラッシュディスクライブ。このコマンドは参照画像を構成する要素を類推して、新たにプロンプトを作成してくれる機能です。スラッシュディスクライブとチャット欄に入力します。すると参照するのは、イメージかリンクかを問われます。リンクの場合は参照画像のリンク先の URL を貼り付けてください。イメージを使用する場合は画像をドロップしましょう。送信すると、参照画像を再現するためのプロンプトが4つ提示されます。1から4までのプロンプトは、詳細さに差があるようですが、基本的には似たような画像が生成される確率は高いです。それでは、どのプロンプトで生成するかを下部のボタンから選ぶことができるので、今回はイマジンオールを選択して全部生成してみましょう。どうでしょうか？近しい画像はできましたか？ちなみにリロードボタンをクリックすると、類推結果が全て変わります。もちろんそのプロンプトを用いて生成する結果も変わってきますので、生成結果がいまいちな時はリロードを繰り返すのも一つの手ですね。スラッシュ焦点。こちらのコマンドを使用すると、送信したプロンプトの添削をしてくれます。スラッシュ焦点とチャット欄に入力して、プロンプト欄に添削してほしいプロンプトを記述して送信します。するとこのように、インポートトークンスという欄で、生成結果に影響を与えない部分には取り消し線が入り、影響が強い部分は太字になって添削された結果が表示されます。取り消し線の入った部分のプロンプトは画像出力に影響をもたらさないので削除しても問題ないようです。その下に1から4までのプロンプトを提示してくれています。これらは送信したプロンプトから生成結果への影響度が0よりも高いプロンプトを抽出して構成されたプロンプトとなります。最下部には Show Details というボタンがあります。この機能は送信したプロンプトの中からトークンごとに生成結果への影響度合いを数値化したものであり、数値が高いほど生成結果に影響を与えているプロンプトとなります。これらの機能を使うことで、プロンプトへの理解度が深まります。ちなみに長文のプロンプトの場合、後半に行くにつれ影響度合いが低下するようです。ところで姉様、ここまでは Discord でミッドジャーニーボットを使っての画像生成を見てきましたが、Web 版のミッドジャーニーアルファはパラメーターなどの設定がより簡単になっているようなので、Web 版の方の使い方もやりましょう。その前に、我々のチャンネルではメンバーシップを開設しています。特典として、メンバー限定動画、毎月限定の画像配布と音源配布などを設定しています。画像に関しましては、その月の動画内で使用したオリジナル画像から厳選した画像を、メンバー様のプラン別に翌月限定での配布となっております。音源に関しては後ろで流れているような我々のオリジナル楽曲を、画像と同じく、その月の動画内で使用した楽曲の翌月限定での配布となります。また、楽曲の配布に限って、プラン、バチクソキャロッチ団以上のメンバー様には、毎月すべての楽曲を配布中です。我々を応援したいという方はぜひ、メンバーシップにご参加くださいね。はい、解説に戻ります。ミッドジャーニーアルファ。ミッドジャーニーは Discord 上で画像生成をするサービスでしたが、現在は Discord を介さずに Web 版のミッドジャーニーアルファというインターフェースで画像を生成することもできます。ミッドジャーニーアルファ版で画像生成をするには、Discord 版で画像を1000枚以上生成するという条件がありましたが、2024年5月より緩和されて100枚となりました。Discord 版と Web 版のアルファとの違いを見てみましょう。まずアルファの設定画面は、使いやすさが特徴です。プロンプト入力欄の右側にはセッティングスアイコンがあり、クリックするとこのように、主要なパラメータの設定やアスペクト比などを簡単に指定することができます。おー、姉様、これはパラメータをハイフンで記述しなくても視覚的に設定できるということですね。そうです。一応ここに表示されているパラメータならハイフンで記述しても機能します。なるほどなるほど。ディスコードで慣れている人でもちゃちゃっとパラメータをかけちゃう感じですね。それから
ディスコード版で生成した画像はアルファの生成履歴に反映されますが、アルファで生成した画像はディスコード版には反映されません。つまりアルファで生成した画像をディスコード版で引用したい場合は両方開いておく必要があるってことですね。個人的にはコマンドなどを駆使してきめ細かい画像生成を楽しみたい方はディスコード版を、もっとわかりやすく簡単にミッドジャーニーを使いたいという方はアルファをおすすめします。では早速ミッドジャーニーアルファのよく使う機能を一緒に見ていきましょう。エクスプラではトップページ左側に並んだ項目を見てみましょう。一番上にあるエクスプロアはユーザーが生成した画像を閲覧できる機能となります。ランダム、ホット、トップデー、トップウィーク、トップマウスでソートすることができ、マウスオーバーするとユーザーネーム、ユーズアズイメージ、エディットプロンプト、サーチイメージ、ライクイメージを選択できます。この画像を参照させたい場合はユーズアズイメージをクリックします。すると上部にあるプロンプト欄に画像がセットされます。セットされた画像にマウスオーバーしてみてください。3つのアイコンが表示されます。左の人型のアイコンを選択すると参照画像をキャラクターレファレンスとして扱います。真ん中のクリップ型のアイコンをクリックすると参照画像をスタイルレファレンスとして扱います。右のアイコンをクリックすると参照画像をイメージトゥイメージとして扱います。おー、これは便利ですね。いちいち URL をコピペする手間が省かれるので多用する方には神機能です。次にエディットプロンプトをクリックするとその画像を生成した時のプロンプトやパラメーターがプロンプト欄にセットされます。これも神機能です。同じような画像を生成したい場合にバチクソ便利です。サーチイメージをクリックすると似たような画像をソートしてくれます。これもまた神機能です。そしてライクイメージをクリックするとその画像をお気に入り登録できます。お気に入りにした画像は左上のライクスから閲覧できるので、いいなと思った画像はどんどんハートマークをつけていきましょう。それからユーザーネームをクリックするとそのユーザーのページへ飛びます。いいなと思った画像を作った人の他の作品も閲覧することができるので、きっとあなたの好みに合った画像を生成されている可能性が高いですよね。これは勉強になりますね。右上のサーチからは語句で検索も可能です。例えばレッドと検索すると生成プロンプトにレッドという単語が使用されている画像をソートできます。何かお探しのイメージがある場合はこちらから検索すると早いですね。アーカイブ次はちょっと飛ばしてアーカイブを見てみましょう。こちらの機能はあなたの生成した画像の保管庫です。右側にソート用の項目が並んでいるので活用しましょう。例えば使用モデル、アスペクト比やライクをつけたかどうか、ヒドゥンで隠した画像など様々な検索条件を指定できます。またイメージサイズで表示画像の大きさを選択できるので検索しやすい大きさにしておきましょう。画像を右クリックするとライクからハートマークをつけたり、ハイドから画像を非表示にしたり、リランをクリックすることで同条件で再生成したりできます。リフレームではこのように直感的なアウトペイントができます。これは直感的で分かりやすい機能ですね。素晴らしい。バリーはその画像のバリエーションの生成、アップスケールはその画像をどうアップスケールするか、ユーズではその画像のプロンプトを再利用したり参照画像として使用するかどうかを選択できます。なんだかバチクソ便利ですね。私のような物草さんはこっちのアルファ版を使ったらもう戻れませんよ。そうですね。あとはセーブイメージで画像をダウンロードできます。ではそのまま画像をクリックしてみましょう。すると生成時のプロンプトやパラメーターが表示され、オプションからコピーを選択するとジョブ ID やシード値などを簡単にコピーすることもできます。そして右下には先ほど説明した項目がボタン配置されています。このボタンはワンクリックで生成が始まるものもあるので何回も押さないように注意してくださいね。ちなみに生成が開始されると右上に数字が表示されます。次にモアの項目を見てみましょう。リペイントがありますね。こちらをクリックすると画像の一部に修正をかけることができます。これらの機能はディスコード版での解説と同じ内容になりますので割愛します。わからなかったらチャプター機能で見返してみてくださいね。
クリエイト。では最後に画像生成をするための機能、クリエイトを見ていきましょう。こちらをクリックするとこのような画面が表示されます。上部にプロンプトの入力欄があります。ここに生成したい画像のイメージを英語で記述することになります。入力欄の右側にあるセッティングスアイコンをクリックしましょう。するとこのように直感的なデザインのパラメーターが表示されます。まずは左側のイメージサイズからいきましょう。ここでは生成画像のアスペクト比を指定できます。ポートレートなどのボタンから選択もできますし、下部のスライダーでもっと細かくも指定できます。さらにこちらの比率を書き換えてもっと細かく指定することもできます。おー、ちょっと分かりづらかったですが、ここから変なアスペクト比もできますね。他も同じですが、リセットからデフォルトの設定にワンクリックで戻ることもできますね。では次は中央にあるエステリクスですね。まずはスタイライゼーション。こちらはミッドジャーニーによる美化機能の適用度となり、口述するパーソナライズを適用している場合は、あなたの好みを適用させる機能、パーソナライズの適用度としても機能します。デフォルト値は100となっております。数値を上げていくと、ミッドジャーニーの考える美しい画像とやらに生成結果が変化していくぞ。続いてはウィアードネスですね。こちらはデフォルトでは0となっており、数値を上げるとミッドジャーニーが生成する画像とはちょっと違う感じの画像を生成するようになっていくというパラメーターですね。スタイライズの数値と同程度から徐々に上げていくのが推奨されているようです。ディスコード版の説明では、ウィアードのチャプターなのだ。最後はバラエティですね。こちらの中身はディスコード版で説明したパラメーターのカオスとなっているようです。デフォルトは0となっており、数値を上げていくと初期グリッドのバリエーションに影響を与えます。つまり最初に生成される4枚の画像のばらけ具合が大きくなります。新しい風を吹かせたい場合に有効なパラメーターですね。では右側の項目、モデルを見てみましょう。こちらはデフォルトではスタンダードとなっており、スタンダードが選択されているとミッドジャーニーの美化機能が適用されます。こちらをラウに変更するとプロンプトに忠実に生成されるようになる確率が上がります。こちらはディスコード版でのスタイルラウのパラメーターとなっております。普通の画像が欲しいんだけど、なんかすっごい画像になっちゃうんだよなって時に出番です。バージョンについては生成時に使用する生成 AI のモデルをバージョン別に選択できる項目となっております。基本的には数値が一番大きいものが最新のバージョンとなっており、写実的な V 系とイラスト特化の虹があります。こちらはお好みでどうぞ。パーソナライズをオンにすると、あなたの好みの画像をミッドジャーニーが生成してくれるようになります。この機能を有効にするには、ミッドジャーニーにあなたの好みを学習させる必要があり、それはライクの数、つまりハートマークをつけた数が200以上となっているようです。詳しいやり方はディスコード版のパーソナライズのチャプターを参照してくださいね。ちなみにパーソナライズをオンにして生成した画像には、あなたのパーソナライズ用の個別 ID が記述されます。その ID をパーソナライズのパラメーターに使用すると、誰でもあなたの好みを生成画像に反映させることができるようです。もちろん逆もしかりで、他の人の ID を使えばその人の好みを反映させることができます。最後はスピードですね。こちらは画像生成速度を変更できる項目となり、基本はファースト。もっと早く生成させたい場合はターボを選びます。しかしターボは GPU の使用率が高くなるため、ファストタイムの減りが早くなります。リラックスタイムを選択している場合は、ファストタイムを減らすことなく画像が生成できますが、待ち時間が0から10分と変動的になります。プランによっては選択できない項目が出てきますので、プラン内容をご確認ください。じゃあ最後に、クリエイトで画像生成をすると履歴が積み上がっていきます。この画面でも、画像にマウスオーバーでその画像から再生成やバリエーション、アップスケールを展開できるのはもちろん、プロンプトやパラメーターをクリックすれば、プロンプト欄にセットされ、グリッドにマウスオーバー中は、プロンプト下部にヴィランやユーズなどのボタンが出現し、ここから画像生成に移ることもできます。控えめに言ってウェブ版のアルファの方が便利に感じるので、これからミッドジャーニーで画像生成を始める方は、ちゃちゃっと画像を100枚生成して、アルファでの生成機能を開放させちゃいましょうね。過去の生成画像の検索も便利ですのでおすすめです。ちなみにプランの加入や変更は左下のユーザー ID から行うことができます。姉様、
今回はミッドジャーニーでの画像生成のやり方を動画化しましたが、バチクソ長尺な動画になってしまいましたね。細かくチャプター分けしてあるので、この機能は何だったかなとか、あれのやり方なんだったかなってなったら見返してみてくださいね。それから我々を応援してくださる紳士淑女の方は特典満載のメンバーシップもお願いしますね。それでは最後までご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もポチックリお願いします。ほいじゃ。おちゃめなチャンネルこのもたわす画像を作ると見せかけてどうもたしなもはるららでももだってあちそう待たされちゃったらあたいフルボッコにぶん殴っちゃうぞハートこれはまるで魔法の竜殴っちゃうぞハートこれはまるで魔法のようですね。チャンネルを登録しちゃいましょう。いいねぼっちくりぼっちくりぼっちくりあちくすキャロッチランの皆さんも一緒にぼっちくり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 それにより私たちをたくさん知ってくださいね。それはあなたにとっても常にポジティブに働くでしょう。さあ私たちと共にこの物語を紡いでいきませんか。なんつってなんつって